稚内空港に着陸いたしました。ベルト着用サインが消えるまでシートベルトをお締めになったままお待ちください。物入れを開けた時に手荷物が滑り出る恐れがありますのでお気をつけください。この先電波を発する電子機器もご使用になれますが、携帯電話での通話は周りのお客様のご迷惑になりますのでお控えください。飛行機は2番ゲートに到着する予定です。今日もスターアライアンスメンバー ANA をご利用いただきましてありがとうございました。皆様の次のご搭乗をお待ちしております。引き続き皆様が飛行機をお降りになる順番についてご案内いたします。新型コロナウイルス感染拡大防止のため、お降りの際皆様を2つのグループに分けてご案内いたします。まずはじめに前方1列目から10列目にお座りのお客様、そして次に後方11列目から19列目にお座りのお客様の順にご案内いたします。お急ぎのところ恐れ入りますが、客室乗務員がアナウンスにてご案内するまでは席にお座りのままお待ちください。ご協力をお願いいたします。